ペットボトルを使った巻き肩解消のマッサージをお伝えします。ペットボトルのこの蓋のところを使ってください。ここを手のひらの母子球のところに当ててもらって、この状態でグリグリします。こうやってグリグリすると母子内転筋と呼ばれる筋肉が外に引き伸ばされます。母子内転筋というのはこの母子親指を内側にする筋肉なんですね。ここをこのペットボトルのヘリでグイッとグリグリしていただくと、ここがしっかり引き伸ばされて巻き肩解消します。ぜひやってみてください。